ー、カンクロでうす。この前さ、ミゼットのデフロックした時にオイルなくてさ、洗剤入れたやんか。入れたな。あれすぐぶっ壊れるかと思ったけどさ、意外と持ったやんか。持ったけど、この前の山道の時煙吹いてきたのそれちゃん原因。それかな。それやかな。まあでもさ、結構走っとったやんか。まあやからエンジンの中に洗剤入れても大丈夫なんちゃうかなと思って。エンジンにエンジンに洗剤入れても多分動くと思うさ。あかんやろ、壊れるやろ。通勤車やろ、しかもこれ。もう通勤はできやんねんけどさ、これちょっと通勤したらちょっと捕まるでな。捕まるで多分。いやもう今日はさ、この除菌もできるジョイ、油汚れにジョイ。この油汚れもすっきり注げる。でもエンジンやったら油使ったんやでさ。多分でもさ、もしかしたらさ、これでエンジンが動くかもしれんからさ。なるほどな。だからちょっと一回これ入れてさ、エンジン普通に動くか試してみようか。まあやってみる。やってみよう。ということでですね、今入っている普通のオイルを抜きましょう。まず、このちゃんとこのオイルが放出できるやつを用意してですね。便利やな。これは便利ですね。このままゴミにポイ捨て捨てれるんやろ。いいだけという。これをまず広げます。そしてこのオイルパンからオイルを抜き取ります。このネジを緩めてですね、そしてここにこれを引きます。そしてこれを回していけばですね、すごい勢いやったな。すごい勢いで僕の手がオイルマニアになりました。ぐちょぐちょになりましたね。これはこの軍手はもう使えません。オイルが全部抜けるのを待ちましょう。ということでですね、無事抜き終わったやな。無事オイルをすべて抜き取ることができました。はい。そしてですね、このジョイをですね、この中へ絶対壊れるやろな。ぶち込みたいと思います。これをですね、こういう風に入れて、これでエンジンが一体どうなるのか皆さんも気になると思いますね。そうやな。それを私勘九郎が証明したいと思います。伝次郎みたいやな。伝次郎か勘九郎かどっちかやな。どっちかだと思いますね。やっぱりそこは。じゃあやってもらおうか。それではですね、これを投入します。はい。ガチ投入やでな。ガチ投入でいきます。いい感じで入ってってますね。もうでも入れた瞬間からさ、分解しとんじゃん。分解してますね。多分これはいい仕事してますね。なんせ油汚れにやでな。この詰め替えを、そして出た。どんどん投入していきましょう。これをですね、もう一度ここへ油汚れに効きますね。これは除菌もできるということで、もう分解するやろな、中は。皆さんエンジンをきれいにした人はいいんじゃないでしょうか。もう聞こえてくるもん、こいつの悲鳴が。やめてくれー。僕には歓喜の声が嬉しさのあまり。それはもうなんかこの前のメントスコーラで聞いたな、そのセリフは。意外です。そして3本目をまだ行く？まだまだいきます。突入させていきたいと思います。粘土もかなりいい感じですね。ちょうどいいぐらいの粘土じゃないでしょうか。これは分解しとるって絶対。もう絶対赤色するもん。赤色ですね。車に入れては。よし。ということでこのジョイはあんまりオイルと変わらないんじゃないかという。そうやろか。勘九郎の謎の見解ですけども。浅はかな考えやろ。浅はかな考えで毎日過ごしております。そしてこれを締めてですね、これでエンジンが何もないかということを。なんて？これでエンジンが何も起こらないということを勘九郎が証明してくれる。証明したいと思います。よし、やりましょう。やろう。それではエンジンをかけていきます。いい感じのいい音しますね。元気にエンジンが動きました。元気いっぱいですね。どうなるやろな、ほやけど。どうなるかしばらく見てみましょう。今のところ元気いっぱいですね。それではですね、試運転したいと思います。オッケーオッケー。ちょっとやってみましょう。さあ、ということでですね、今からちょっとジョイの入った車でドライブしてみたいと思います。オッケー。お、元気ですね。全然何もですね。元気ですね。全然楽勝やな。楽勝ですね。これはこのエンジン。
走ります。これでどうでしょう。全然壊れませんね。全然大丈夫や。全然元気ですね。余裕やな。これは壊れる気配はありませんね。もう通勤者としても使えるな。これはまだまだ使えますね。全く壊れる気配はありません。余裕やな。実験成功じゃないでしょうか、これは。これはやったな。ということで今回はですね、はい、オイルがなくてもジョイで車を走れることができるということを証明しました。代用品としてな。代用品として。ということでエンジンをきれいにしたいという皆さんはですね、ぜひともジョイを使ってみてください。やめときな。しやん方がいい。エンジンはピカピカになるはずです。今頃エンジンの中身は新品同様にきれいになっています。ジョイの洗浄力でなっとるやろか。除菌もできてばい菌一ついません。余裕やな。余裕ですね。ということでですね、全く壊れませんでした。ということで今回ははい、やった。吐き出しながら今まで走り抜けて乗り越えてきた